号シンカーで、結構やっぱすごいな。ピンポイントでなんかなんか終われた。おお、かかった。知らせない。おお、いいじゃんいいじゃん。よっしゃ。3つ目。1匹目。おお、いいじゃん。やっぱいるよね、あそこはね。おお、かかるよね。かかるよね。よし。また腹だね。カップだ。これか。おお、かかったんじゃないこれ。よっしゃ。なんかちっちゃいかな。おお、まあまあ。よっしゃ。おお、いい当たり。ああ、でもちっちゃいな。いい当たりだったけど、ちっちゃかった。おお、これで今日はね、行かせない。でもちっちゃい。おお、いろいろ待て。うわ、くそ。おお、おお、いい当たり。なんか、すげえ、何これ何。ああいうじゃん。これちょっとさすがにダメでしょ。うわ、おお、いい当たり。あんまサイズがないね。
ちっちゃ。はあ、悲しい。入ったね、流れに。これ顔だ。どうしたらいいんだよ。おお、これはこれでも口だ。なんで？よっしゃ。おーし、背がかいな。よっしゃ。おお、いい当たり。腹だ。よいしょ。あ、よっしゃ。